皆さんこんばんは。ダクタツカンガですね。パズル実況やっていきたいと思います。今回はヘラウルズ編でございます。裏でね、めっちゃ苦戦してるんですよ。本当に苦戦してる。なんでこんな苦戦してるんだろうって自分でも思うぐらい苦戦してます。てかね、僕本当に思うんだけど、絶対攻撃代わりしたよね。で、まあ、こいつはもう絶対一発で倒さないといけないんで、さっさと駆除いたします。絶対攻撃低くなったよね、これ。うん。もう、俺にはそうにしか思えないっす。で。でね、あんたはね、ほんとにね。光降ってこねえ。で、多分もう一回は耐えられるんで。よし。で、これで 1.5 倍出して倒します。よし、2倍出た。さよなら。ありがとうございました。よし、こいつさえ突破してしまえば結構楽です。ダークミネルヴァ。で、ここはアロンダイトを使って倒します。ここで使うのとか思いますが、ここは絶対使った方がいいと思います。はい。まあ、何気に、こいつがいるんで。よし。絶対勝ち確。あー、めっちゃ苦戦したのに。動画撮った瞬間にクリアできるっていう、この、嬉しさ。ウィーンってなって。さすが動画っていう。ありがとうございました。やった。よかったよかった。ね、次はね、アヌビスの297ちょっと作りたいと思います。おっと、ランクアップ。ちょっと待って。ウルズってこんなんだったっけ？もうさ、最近さ、究極進化したこいつしか見ないんさ。そう。こいつしか見ないからさ。そうそう。オーディンね。あ、ラードラね、進化させました。でね、全能神どうすんのかなと思って見てみたら、チーン、チーン。まあ、こいつらいいね。チーンですよ。無理だって。無理だって。俺の思いです。はい。本当に無理です。297にするのは、アヌビスでございます。アヌビスは297にすべきモンスターですね。今ね、ガチャが最強にいいですよね。やばいですよね。ね。はい。究極、覚醒進化可能な神15種だから。クシナダ姫とか、アノビスとかね。俺が一番欲しいバステと、倍率出しやすいからね、ちょっとバステが欲しいのと、それでちょっとね、いよいよキッパーと闇パーを、ちょっと本当に作りたいっていう俺の思いです。本当に作りたい。いや、ちょっとレベルを、ラードラちゃんをちょっとレベル上げたいの。レベルを上げてしまいました。ドンと体勢、あれ ?48、よし。はい、ということで、今回ですね、ヘラウルズ編でございました。また次回ですね、バズラ実況。ちょっとね、楽しみにお待ちください。それではダクタでした。また次回お会いしましょう。またね。バイバイ。